みぞおちの痛みあります？これだったら大丈夫です？ないです。左側のこの肋骨のこの際、はいはい、これが辛いんですね、はいはい、で、これおそらく膵臓じゃないかと思うんですよ。あ、そうですか。自分で指をですね、肋骨の際にこう曲げてみてください。これちょっと抵抗感あります？あ、痛いです。もうちょっと上はどうです？その辺が辛い。あ、さっきの下の方が痛かったです。下の方が痛い。あ、ここ痛い。あ、そうです。で、今度はですね、はい、これ大丈夫ですかね？はい、大丈夫。ここは大丈夫、大丈夫、大丈夫、大丈夫ですか、ね、あ、そこが少し、これが辛い、はい、こっちは、え、大丈夫。ここですね。いや、そこじゃない、こっち、いや、これ、いや、これ大したことなかったんですかね、今あんまり痛くない。大丈夫かな。それだと先生もいつか言ったんで、あ、大丈夫ですね。大丈夫ですね。おへそがだいぶこう横に。あ、そうです。はい。そうですか。それからいきましょうかね。で、ここ、こう、指をこう入れてみてください。わかります？どこが一番辛いです？ここです。じゃあ、これ、このままこう置いといてくださいね。はい、それは膵臓だと思いますので、よいしょ。膵臓とか思いませんやつです。うん。それあれが痛いですか。うん、痛かったです。痛い。呼吸なら痛くないなんて。うん。それ中指ですかね。これ人差し指。人差し指ですか。F6。人差し指ですか。人差し指です。違う指みたいに感じます。はい。これがね、異形なんですけど、膵臓をコントロールしてる指なんですよ。F のど右ですか、左ですか。左足。いや、左足の。ああ、そ。そう、中指側です。中指側、うん、まあ、自宅でお灸やるときもそこでお灸した方がいいんですか、ね、うん、言った方がいいです、うん、自分でそこの左側の肋骨をこう指で押さえるでしょう、はい、でその痛みがあるとあんまり良くないですから、はあはあ、でそれを確認しといてですね、はい、でここにお灸を、まあ、熱くなるまで、はい、5個でも10個でもいいですからやってみようわけです。でいつかでもね、20しても熱くなかったですよ。そうでしょう。20回そしてだけどその次の日にあの足のしびれが取れてました。ああそうですか、はい、はい。右の足の足がちょっと膝から下がしびれてたんですよ。うん、そしてお灸をあのしなさいって先生に言われて、うん、で5箇所ぐらいツボがしたんですけど、はいはい、小指の方のが先に熱くなってですね、熱くなった時はやめたんですけど、はいはい、熱くならないのはずっとしたんですけど、うん、部屋はもうもうとなるし、まあしょうがないですよ、お灸ですから。部屋はもうもうとなるし、うん、これが暖かくなればね、窓開ければいいですからね、はい、1時間ぐらいしましたよ。でもおお、そうですか、はい、でもまあしびれ取れりゃいいじゃないですか。そしたらお前もびっくりしました。うん、普通しびれてなかなか治りませんよ。そうですね。さてそれじゃあですね、もう一回その右左側の肋骨の際を指でギュッてやってみて、どんな風か違いがあるか、ね、ああ、痛っ。少しあるかな、ちょっと痛、ほとんど痛くないです。そうですか、はい、さっき同じように押さえてます。はい、同じです。しっかり押さえていいですよ。はい、しっかり押さえて。僕痛くないですから。しっかり押さえてるけど、さっきみたいに痛くないです。大丈夫です。はい、もうちょっとやっておきましょうね。まあ、膵臓でしょうね。あ、そうですか。うん、膵臓ってどんな働きがあるんですかね。
甘いもんでって食べたら、飲酒にそこから出して、え？甘いものを食べたらね、はい、そこから飲酒を出して頑張るところですよ、膵臓は。あ、そうですか、うん、甘いものは食べない方がいいんですか？食べ過ぎない方がいいです。あ、食べ過ぎだね、うん、食べ過ぎってどのぐらいですかね。それ人によって違うんですよ、で、決まってないんですよ。そうですね、だけど残念ながらちょっと多すぎるんじゃないですか。それが傷んでるっていうこと。そんなに食べてますかね。ケーキとかめったに食べないですよ、ね、食べたいけど。偉い、我慢ができる人は偉い。もうこれが痛い、ね、今親指ですよね、親指の外側ですかね。爪は結構なかなかガタガタになってます。ならないんですよ ね、 ね、これ右足はそんなガタガタになってないのね。なってないです。なんかあるんでしょうね。でも右足の方がね、辛い思いしてるのね。でも痛くもなんでもないんですよ。こんなになって痛い人がいるらしいんですよね、はいはい、だけど私も痛くないから助かります。じゃあもう一回お腹を押さえて、はい、あ、痛くないです。大丈夫です、はい、それでは痛くないです。それで痛みが取れるとね、次の痛みが分かるかもしれないんですよ、はい、で、これとこれとどんな感じです？大丈夫です。大丈夫です。大丈夫です、はい、そこはちょっと痛いかなっていうか。どっちです？これ左、左、はい、はいはいはい、少し痛いかな。わかります？はい、じゃあここ指置いといてくださいね、はいはいはい、動かさないようにしてね、はいはいはい、おそらくあ、腎臓だろうと思うんですけどね。F3、 今日のお勉強会でやった F3 ですよね、足の小指の。え、先生なんか言われました？足の小指、小指ですね、はい、腎臓と膀胱の。でもこれだけやってもダメなんですよ。おしっこ、行きたくなるけど行ってもおしっこは大して出ないと。ああ、行きたい感じばっかりあるわけですよね。それは副交感神経の働きが強すぎる症状ですから、過敏症ですよね。過敏症、過活動膀胱とかですね、いろいろ名前ついてますけど、もう急におしっこ行きたくなったりとか、おしっこ行くんだけど行ってじゃあ出るかというと大して量は出ない。いや、大して出ないです。そういうことです。ですから病院に行った時は一日のおしっこの量何時に行ってんの、何 cc 出てかとかの、うん、書かなきゃいけなかったんですよ、はいはい、はい、それじゃあその左手ギュッと押してください。しっかり。どんな感じですか？全然痛くないです。楽になりました？全然痛くない。よしよし、ちょっと僕も押してみましょう。大丈夫です？はい、大丈夫です。ちょっと待ってください。こっちは大丈夫です？はい、大丈夫です。大丈夫、大丈夫ですね。まあ、腎臓ですね。で、F さんの、あら、テーピングされてます。あ、そうそう、まあ、こっちだけでやりましょう。取っていいですよ。いいですか？はい、夜ですね、そこが痛くなることがあるんですよ。うーん、そうですか。その前のここの、詰まってた時ですね、はいはいはい、そこら辺が痛かったんですよ。今どうなんですか？今ですね、再検査してもらって、うん、ただやっぱり少し悪いんですよね。うん、だからそれでちょっとこの前痛かったもんですから、痛くないけど張ってる。うん、あ、そうですか。
もう外そう。痛いのが一番辛いですよね。そうですよね。本郷先生、そして足がもうものすごく弱ったですね。うん、まあここら辺まで、あの今日は、あ、そうそう、あそこからバスで来て、パソコン教室行って、バス、そこから前からバス乗って、あのそこの博多五条で降りたんですけど、おいおい、ここまで来るのに車使いました。あ、そうですか。はい。まあいつや何でもとにかく置いてなれればね。そうです、うん、もうそんなの使ってでも来れる、一人で来れるから。そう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 、本当ですよ。それはありがたいです。今腎臓の治療して、はい、もう一つはその副交感神経を抑える、すぐにそのおしっこに行きたくならないように、うん、おしっこをこう長くこうたくさん食べられるように、はいはい、しますから。それ今のこういうで、先生後で変えてください。まあ、変えておきます、変えておきます。あの、呼吸やってもらった方がね。あれしたところ。うん、で、膀胱炎なんかだったら、この足の小指の F3 をやって、もう一つ F4 って、あの一番小指の外側を白くするんですけど、はい、あの膀胱神経症とかその過敏性なものは、薬指を清潔白くするんですよね。その違いです。今日お勉強したように、あの子供だったらこの薬指だけでいいんですよ。でもある程度の年齢になるとやっぱ膀胱とか腎臓もそれ自体もちょっと傷んでますから、それも治療しなきゃいけないんですよね。子供さん、こんな人ら泣きません。あんまりうち子供治療来ないです。あ、そうですよね。だってね、子供はあのピソマとかあのペタッと貼るのがあるでしょ。はいはいはい。それとかそれこそお灸ですよ。まあ子供はピソマですね。あれをこう貼るだけでも随分違いますから。あの針がちょっと入ってるもんですか。いや、あれは鉛筆でしょ、じゃなくて、あの剣山みたいに、プラスチックの剣山みたいになってるのがあるんですよ。あ、そのあれとどう違うんですか、効果は。効果はね、あのこの清潔に貼るんだったらピソマがいいです。え、ピソマどっちがですか。プラスチックの指先に貼るんだったら。あ、そうですか。痛いところに貼るんだったらハペパッチかその NPC、はいはい、どっちでもいいですけどね。ピソマね、うん、ピソマを買って帰ろう。あ、そうそうそう、補給とピソマですよ。はい。ピソマっていうのはあれですか、一日貼って一日その日に取らないといけないんですか。まあまあ取って翌日は貼り替えてください。はい、貼り替えることができますので。翌日ね。はい。はい、あの目のいい人に絆創膏に貼り付けてもらって貼り替えてもらうんですよ。はいはい。同じところにやっぱあんま貼っとくとね、やっぱ慣れてしまうんですよね。お灸とそれどっちがいいですか。どっちもいいですよ。あ、お灸もしてそれも貼ったんですね。うんうん、効き目は全く違いますからね。はい、あ、そうですか。はい、じゃあ深呼吸してみてください。